とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日も、妖怪学園 YY 学園生活をやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。今日はね、ダウンロードコンテンツ第3弾で実装されるクエスト。そのクエストの中に、変身禁止のクエストがあるのよ。変身ができなくて、人間のまんま戦っていかなきゃいけないクエストが出てきます。その時に重要になってくるのが武器です。武器今って、まあ俺もそうなんだけど、変身して戦うから人間の状態での武器ってそんなに重要視してないよね。うん、結構適当なものつけてたりすると思うんだけども、この変身ができないクエストってなると話は別で、武器がかなり重要になってきます。なので今日はおすすめ武器6選紹介したいと思います。ではちょっと話長くなりましたけども、行ってみましょう。それではそろそろ来るであろうダウンロードコンテンツ第3弾でおすすめする武器、1つ目、天罰敵面しないです。この武器はレベル582で、攻撃力481とかなり強い武器となってます。で、攻撃力も高いんだけども、スキルがめちゃくちゃいい。クリティカルダメージを受けなくなるのよ。今回の、実装されるクエストはおそらく敵の攻撃力も相当強いと思う。そこで、クリティカルダメージを受けなくするっていうのは、まあ、最初初見でね、挑んでいくのに、まあ、向いてる武器かなと思います。まあ、もちろん、防具で宇宙服を装備してれば必要ないんだけども、まあ、持ってない人、宇宙服持ってない人は、これをね、まあ、装備していくと、結構安全になると思います。まあ、これが、ガチャゲンではなくって、クラフトで作れる武器となってます。で、そんなにね、難しくないのよ。今の武器。種類で見ればいいかな。今の武器はそんなに難しくなくって、簡単に作ることができます。竹刀、あったあったあった。ここからね、風紀印の竹刀。これをまず作る。風紀印の誇りとコロンブスの卵、剣の輝き、機密文書。全然余裕だね。全然余裕。で、それが、1個パワーアップして恒例。あ、剣の移行がちょっと難しいかな。うん、剣の移行。まあ、うん、塔に何回か行けば5個ぐらいはすぐ集まりますかね。で、そしてさらに上。まあ、ここは簡単かな。うん、俺風紀タワーはよく行ってたんで、そびえ立つ権力結構持ってました。まあ、とりあえず、クラフトで簡単に作ることができるので、おすすめです。はい。まあ持ってない方、作っておいてくださいね。そして、おすすめ武器、2つ目、ごっつええ音で鳴るハリセン。これですね。攻撃力ももちろん高いです。で、これの一番いいのは、スキル。人間アタッカーズ。バトル中の人間キャラ1人ごとに、攻撃力が 20% ずつアップする。まあ4人で戦うと、80% 攻撃力が上がります。これめちゃくちゃ強いよ。ただ、この武器はガチャゲンです。クラフトで作ることはできないので。まあ、ガチャやってね。出た人はラッキーかな。まあ、今までは全然使わなかったけども、そういうね、人間だけで行かなきゃいけないクエストっていうのであれば、これはめちゃくちゃいいと思う。はい。まあ、持ってる人は装備しておいてください。持ってない人は、まあ、ガチャルと、たまに出るかな。はい。やってみてください。そして、おすすめ装備。3つ目、ホームラン王のバット。これもね、スキルがいいです。捨て身の覚悟。防御力が 20% ダウンする代わりに、攻撃力が 70% アップするっていうやつです。まあ、スキル捨て身っていうのがあったのと、
まあ一緒だね。ただ攻撃力のアップがかなり大きいかな。うん、捨て身スキルは、最大でも 45% だったので、さらに攻撃力が上がる武器となります。ただ防御力がね下がるから、初見攻略の時には向いてないかな。まあ自分のね、サブキャラの方、うん、残りの3人に装備させるのであればいいかな。うん、率先して最初から自分が装備するっていうのはあまりおすすめしないけど、まあとりあえず強いので持ってる人はラッキーです。あ、ちなみにこれガチャゲンです。ガチャゲンで、野球人のバットっていうのが出るのよね。その野球人のバットをクラフトでレベルアップさせたのがこのホームラン王のバットです。まあガチャゲンだけども持ってる人は多いんじゃないかな。俺も3つこれ持ってるので出やすいやつだと思います。そしておすすめ装備その4、一流プロモデルコントローラーです。まあ、この一流プロモデルコントローラーレベル高いけども1個下のやつが確かねクエストの報酬でもらえたのよ。まあ、それを、1つレベルアップさせるだけなんで作るのは簡単です。うん、全クリしてしまえば誰もが持ってる装備になると思うんだけども、これもスキルが素晴らしい。巨ガメの構え、素早さが 30% ダウンする代わりに攻撃力と防御力が 40% アップします。これはいい。ただ素早さが下がるんで自分で装備するとちょっとねもっさり感があってやりにくいと思うのよ。なので自分のサブキャラ他の3人の誰かに装備させとくといいと思います。はい、第4位じゃないな、4つ目、一流プロモデルコントローラー、これはおすすめです。続いておすすめ装備その5、ダイヤモンドスパナです。攻撃力もそこそこ高くってチャージ攻撃も強い武器です。でこのスキルはドレインアタック、ダメージを与えた時に 15% で4ダメの 10% 回復。まあ変身できないっていうことで回復はねできません。なのでこのねドレインアタックで回復していくっていう手が俺はね、おすすめするかな。まあ近接武器だから近くに寄らなきゃいけないんだけども、でもまあ 15% で回復が発生するのでガシガシ殴ってるとそこそこ殴り合いに強い武器となってるので、まあ初見攻略の時はおすすめしておきます。まあ後々になると攻撃力を持った方がいいので、まあその時にはこれは使わないと思うけども、まあ最初のうちはなかなかいい装備だと思います。はい、ダイヤモンドスパナです。そしておすすめ装備最後の一つ、ニャックルパンチです。これもスキルが素晴らしい。変身ゲージが溜まりにくいけども人間の時の攻撃力 60% アップです。まあ変身しないからね、しないっていうかできないから、まあ人間の間の攻撃力がただただ 60% アップするっていう素晴らしいスキル。まあ今までは変身して戦ってたんでこのスキルはもうほんとクソみたいなもんだったんですけど、このスキルが輝く時がようやく来たっていう感じだね。ただこのニャックルパンチガチャゲンですガチャゲンなのよ。でも持ってる人は使ってみてはどうでしょうか。はい、それでは今日はダウンロードコンテンツ第3弾で実装される変身してはいけないクエストでおすすめの武器6000紹介してみました。結構ガチャゲンが多かったんだけども、まあそこそこみんなもうガチャ回してるよね。俺以上に回してる人もたくさんいると思うので、まあそこそこ武器は集まってるかと思います。まあまだね始めたてっていう人でも竹刀とかねそういうのは作れるので、
まあそれを作って挑戦してみてください。まあアップデートがね、いつになるかまだ分かりませんけども、まあ早く来てほしい、お願いします。ではね、また出していくのでチェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録、高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。そいや。